ドドドドドドン、タクアンボーイ。どうも、タクアンボーイです。今回もですね、また、やばい企業のコーナー紹介するよーん。聞いてね。今回はですね、僕の体験したお話ではないんですけど、僕の同期の体験したお話を話させていただきたいと思います。これはですね、海外とやっぱ日本の文化の違いってあるんだなって思ったお話でして、これは改札に立ってる時に、まあ、海外のお客様、2、30代くらいの男性の方が来られて、なんか切符をなくしてしまったらしいんですよね。で、まあ、切符がない場合は、まあ、探してもらわないと、また新しい切符買ってもらわないとなっちゃうので、っていうご案内をしたんですよね。まあ、そしたらですね、なんかその人が、酔っ払ってるんで、まともに会話多分できないんですよ。で、急に、僕日系のブラジル人、僕のおじいちゃんは昔戦争で、急になんか泣き出したらしいんですよ。で、どんどん熱入ってって、本当にもう大号泣しながら、僕のおじいちゃんは戦争で、僕のおじいちゃんは戦争で、なんちゃなんちゃなって言ってるんですよ。で、もう多分ポルトガル語とかね、ブラジルの言葉が混ざって何言ってるか分かんなかったらしいんですよね。で、もう本当そんな号泣してる中でも、まあその同期は一応ね、手続き取ってあげて、切符をね、新しい切符を渡しして、とりあえず帰ってもらったらしいんですよ。で、その去り際ですよ。去り際にその日系ブラジル人の人が握手を求めてきたらしいんですよ。だからまあ握手ぐらいいいじゃないですか。だから手出して握手して最後にね、さよならっていうね、海外のお客さんはスキンシップ多いんで、それぐらいかなと思ったらしいんですけど、そしたらそのままなんか手をクッて持ってこられて、手の甲にちょっ、キスしてきたらしいんですよ。なんかよく海外のドラマとか映画で、なんかお姫様の手を取って、軽く手の甲にキスするみたいなシーンあるじゃないですか。あれをなんか、男ですよ、僕の同期。その同期にやってきたらしいんですよ。これは、海外では当たり前なのかなとも思ったんですけど、でも日本人のお客様だったら絶対にありえないじゃないですか。そもそも握手するなんてありえないし、会話するはもう最低限じゃないですか、日本人のお客様だったら。だからね、これ聞いてね、めちゃめちゃびっくりして、ほんとその後同期の手の甲にキスされて、アルコールのティッシュでめちゃめちゃ拭いたらしいんですけど、なんかちょっと受け入れられないですよね、さすがに日本人だったら。だから僕もそれ来たらちょっとびっくりするなと思ったんで、今回話させていただきました。日系ブラジル人の方ですね、ぜひ今度お会いしてみたいと思います。ブラジルの日系ブラジル人の人、詳しく聞いてみたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、それでは、いつもご視聴ありがとうございます。また見てくださいね。ついてに恋ダンス。